良き天候になりました。まさに日本晴れでございます。今日のテーマは皆さんご存知の通り、第三次世界大戦の後大地の復活が起きる。それだけではなくて新しい世界が始まります。第三次世界大戦が始まったらもう終わりやとある人思っていらっしゃるかもわかりませんが、そうではない。新しい時代が始まる。今はちょうど秋です。やがて落ち葉がどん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 地面を覆っていきます。冬が来ます。雪が降る。地面が凍る。ああもう終わりの時代やなと感じるかわかりませんが、しかし春が来るわけですね。冬を通らなければ春は来ない。今人類はいろんな用意を今までやってまいりました。ある人は文明において、科学において、あるいは生活において、便利さにおいて、いろいろあるわけです。だけども人間の誇りというか自慢というか安心というか、全部ガシャンと潰れる。それが第三次世界大戦。かつて子供の時にそのまま習った時に、ご破産で願いましてはとでガチャガチャってやったわけです。ご破産で願いましては、そう、それが第三次世界大戦です。でそこで第三次世界大戦ということをお話し申し上げますが、いつそれがスタートするのかということですが、ロシアがイスラエルに入るわけです。なんでお前はそんなことわかるんや、どうしたらかわかりませんが、私が常に常にメッセージしてきた、まあ、座標軸ですね、それは変わっていません。もう何十年も前から変わっていない。一つの座標軸、ユダヤ問題です。もう皆さん覚えてらっしゃる通りです。もう一つの座標軸は聖書予言です。聖書予言で、この聖書予言と簡単に言いますけども、聖書はご存知の通り旧約聖書と新約聖書になってるわけです。旧約聖書っていうのは古いって意味ですね。旧正月とか旧式とか旧式な考え方だっていう旧、古いって意味ですね。その旧約聖書は世界最古の書物なんです。今から約3500年ぐらい前から現存してるわけです。一番初めにそれを書かしめられたのはかの有名なモーセです。モーセとも言いますがモーセですね。今言ったように3500年前から。で旧約聖書はいつ完成したかというと、今から2400年前です。簡単に2400年前とこう言いますが、日本で言えば聖徳太子もまだまだおいでになっておられません。古墳時代、いやまだ古墳時代も始まってはいない。日本は縄文時代なんです。その時にいいですか、旧約聖書は完成したわけです。ということは全世界のほとんどの人々は旧約聖書を知ってるわけです。信じてるか信じてないかは別だけども、知ってるわけです。ありましたから。そしてその旧約聖書の中にいろいろな予言が書いてあるわけです。人類の始まり、それに対して人類の終わり。皆さんが映画見てると最後に The End って出るわけですね。だからドラマとかいろんなものが始まりますと The End が、最後が出るわけです。人類の文明の、文明ですよ、人類が滅びると言ってないんです、文明の終わり、 The End 書いてあるわけです。でそれがいつだ、もう一遍言いますけども、世界最古の書物が、もっと具体的に言いますと第三次世界大戦のことについて書いてあるのは、後で見ますが、今から2600年前、紀元前600年前のエゼキエル書という文です。後で見ます。ロシアが新しくできたイスラエルに入るって書いてます。それが終わりの時代だ。新しくできたイスラエル、そう、1948年5月新しいイスラエルが中東に誕生したんです。皆さん知ってらっしゃる通りですね。以後イスラエルは4回にわたって戦争したわけです。次の戦争は1956年9月、その次の戦争が1967年6月、次が4回目が1973年、日本で言えば昭和48年10月の6日でした、オイルショックですね。以後ずっと争いがあるわけです。皆さんが外国のニュースを見てらっしゃいますと、最近は
エルサレムでの争いというのはどんどん起きるでしょう。毎日のように。特に9月の13日、今10月ですが、1ヶ月ほど前の9月の13日からエルサレムでものすごい争いがあるわけです。そこに住んでいるユダヤ人と言われる人々とパレスチナ人が争っているわけです。つまりイスラエルが1948年に新しくできた。そこに住んでいたパレスチナ人たちが追い立てられたんです。追い立てられて諦めてるんじゃないんです。なんだよってやってくるわけです。それがずっと続いてる。1948年から言いますと、正確には67年間の戦いが今も続いてる。それとロシアがどういう関係あるんやとおっしゃるか分かりませんが、こちらに新しい地図を作りました。ここに今言ってるイスラエルというユダヤ国家があるわけですね。ユダヤ国家。その北の隣、ここに大きな字で書いてありますが、シリアなんです。北の隣なんです。ご存じの通り。9月の30日から、ロシアはそのシリアで空爆を開始した。もうイスラエルの北、隣です。隣のシリアにロシアは来てるわけです。皆さん驚くか分かりませんが、今から2600年前、気の遠くなるような2600年前からロシアがイスラエルに入ると言ってるわけです。これが世界の見方なんです。世界の人たちはそういうものの見方で見てるわけです。ああ、終わりの時代が近い。第三次世界大戦が間もなく終わる。始まる。すると皆さんは、日本はどうなるんや、アメリカはどうなるんや、ヨーロッパは、中国はどうなるんやと思われておられるでしょう。それを折に触れてお話しましょう。だから今日おいでいただいたということはものすごいニュースです。すごい情報を皆さんは頭の中に入れていただいて書いていただけると思います。もう一遍言います。僕が前からお話してきた座標軸は変わってはいません。二つです。一つはユダヤ問題、もう一つは聖書予言。ここで思わなくちゃいけないのは、ある人たちは聖書って言ったらキリスト教の本やとか外国の宗教の本や、違う。そんな宗教なんて存在するよりもはるか前です。聖書はありました。世界最古です。それを利用してるわけですね。ユダヤ教という宗教、あるいはイスラムという宗教、あるいはキリスト教という宗教がつい利用してるわけです。その前から旧約聖書はありましたし、聖書はある。だから聖書は宗教の本だと思わないでください。一体何が書いてあるのや、興味ありますね。それを座標軸にして。